にちは、長野インターネット鈴木と申します。今長野県は東御市、小玉県に来ております。その関係者、すいません、自己紹介お願いします。小玉家住宅の何代目かになるかはあれですけれども、次男の小玉ネイと申します。今日はなんかイベントとして何かやってましたけど、どういったこの前に陶芸展がゴールデンウィーク中にあって、はい、その時にはあの1週間、はい、陶芸家さんたちの作品を展示するっていうようなことがあって、その時にまあ、ニコの今日弾いていただいた、ミキさんにも音楽をやっていただいたりしたんですけれども、ミキさんも、なんか大道芸みたいなのをやって、そうですね、僕も、ドイツに8年間滞在していて、でその時にドイツの、まあ、大道芸というか、毎日毎日小銭稼ぎというか現金収入のために道に行って、まあ、ジャグリングとかサッカーボールのそういうものを召してっていうような生活を8年間していました。ドイツに行った理由は何かあったんですか？は、今の私の妻がドイツで、ドイツ人なんですけど、勉強、はい、それで勉強していて、で、まあ、ドイツに帰るということで一緒についていって、でその前から大道芸もちょっとやってたんで、じゃあもうドイツ行くんだったらちょっともう一回やってみようかなというか、まあ、言葉も最初喋れなかったんだよね。だドイツが 先じゃなくて、奥様が先です。奥様、そうですね、そうですね。それはどこで知り合ったんですか？北海道で知り合いました。すごい雪が有名な、パウダースノーが有名な場所がありまして、でそこで出会いました。彼女はスノーボードをしに来ていて、はい、僕は、外国語を使える、英語を使える仕事ってことでちょっとそっちの方に行ってたんですけど、じゃあ教えてたんですか？そうですね、その時はちょっと大道芸から離れてたんですけど、そもそもじゃあ大道芸やろうと思った理由は、もう本当にあれです、小銭稼ぎのために、旅行の旅行費を稼ぐために、あとまあ自分が将来18、19ぐらいの時に、まあ20ぐらいかな、何をやっていこうかなって言った時にずっとサッカーだけやってたんで、とりあえずちょっとボールだけ触っとこうみたいな感じで。でも大道芸ってそう簡単に大道芸できるもんじゃないと。だからあれですね、8年間本当もう最初は全然こうだんだん進化っていうか、まあこういろいろな技がこう派生していってっていうような感じで、今の形に、まあ、師匠になる人はいたんですか？うわ、師匠はいろいろ道に行けばもう大道芸人さんがいるんで、あ、すごいな、面白いなとかはあったんですけど、特にこの人が師匠というよりは一緒に、仕事をしていた、彼はどっちかというとこうピエロとかそういうのをやってた友達がいまして、彼には本当にいろんなことを学びましたね。今後こだま家、はい、そして自分 の, その大好きな大道芸、はいはい、どんな風にこう両立させていこうっていう、なんか夢があるんでしょうか？夢としてはですね、まあ今のこういう今日の今回のようなイベントをやりながら、まあ、せっかくのこういうね、中庭があったりいい場所があるので、そういうものを皆さんと共有しながら、何かこう元気が、まあ、今日みたいにこう貯めれるような、なんかよし頑張ってこうスタートまた今日から一日しようっていうような、そういうものをこうみんなで充電できるような、そういう場にしてったりっていうようなことと、まあ、あとは僕はちょっと農業も少しやってるので、それもまあ自然のリズムに乗りながら合わせながらやっていければなとは思いますね。いろんな夢があると思うんですけども、はい、頑張っていただきたいと思います。ありがとうございます。本当にありがとうございました。ありがとうございました。感謝の気持ちを忘れないで頑張っていきたいと思います。本当に、はい、ありがとうございます。ありがとうございました。すいません、お名前なんとおっしゃるんですか？はい、もう恥ずかしいんですけど、今井美希と申します。今井ですね。そんな素晴らしいお名前。名前が一緒で恥ずかしいですけど、今日は何をこうされたんでしょうか？はい、中国の民族楽器のニコを演奏しています。普段もニコをやってらっしゃるんですか？はい、はいはい、で今日は私の友人の千葉純平くんをこっちにお招きして、はい、彼に歌を歌ってもらって、はい、で私は本当伴奏とサポートっていう感じで、ピアノ弾いたり歌を歌ったりニコ弾いたりしました。たまたま日程があったっていうのを聞いたんですけども、うん、そうなんですよ。ここでは初めてですね。そうなんですか。はい、まあ
今回そのこだま亭をオープンする日を決めて、はい、月に1回カフェをやるっていうことを決めているので、はいはいはい、あ今後ですね。そうなんですね。だから今日はそのオープニングイベントという感じですね。じゃあ前にさんも手伝い、うん、時々現れると思いますの で, いです、ね、はい、それを期待して、はい、ぜひ話しかけてください。頑張っていただきたいと思います。ありがとうございます。ありがとうございました。千葉純平です。今日はどちらから来られたんですか。今日は埼玉県の富士見市から。富士見市、はい、遠いですね。遠いです。よく来られるんですか。そうですね、でも演奏で伺ったのがもう1年半ぐらい前なので、ちょっと久しぶりに伺いました。はい、あの長野県に住んでたので。そうなんですか。はい、あのそういう意味ではもう慣れたところですね。もうすごく大好きな場所なので今日も来られてよかったです。まあ、今後どんな予定なんでしょうか。もうこれからはいっぱいまた保育園幼稚園の演奏をしていくんですけど。全国回ってるんですよ。ああ、そうなんです。はい、またミキさんに声かけていただいて伺う時もあるでしょうし、僕たちがミキさんをお呼びする時もあると思うので。はい、ぜひ夢に向かって頑張っていただきたいと思います。頑張ります。はい、今日はありがとうございました。ありがとうございました。